アルプスの山々が今見えません。なんでこの夕方ぐらいになるとバイクがいなくなるんだろうね。不思議。でもここを参考にしたんだろうなってのはわかる。ああ、雲広がっちゃった。本州のへそを見つけたけど展望台が見つけらんない。この次の場所だったっけな、展望台があるの。アルプス展望道路っていうところ走ってるんですけど、おお、光が降り注いでる。ちょっくらここ寄ってみる。大丈夫ですか。すっげえ景色だね。あ、奥のアルプス雪残ってるわ。カメラで多分撮れないけど、部分日食見れない。楽しみにしてたんだけどな。雲が厚くなってきちゃいました。ほい、マンホールがいっぱいあるね。なぜか反対側車線にはないけど、あ、見つけた展望台一個発見。アルプス展望デッキ、標高851メーターだって。あ、見えねえわ。このアルプスの山々が今見えません。ここでうまい具合タイミングが合えば太陽の形が欠けてるところ見れそうなんだけどな。何時だ。あ、17時2分。あー、今なんだけどな。ちょっと粘ります。ここでそこのな、分厚い雲が端の方から太陽が見えそうなんだけどな。見えねえ。何時。17時7分。しまった、録画ボタンを押してなかった。さっき部分日食を待つために展望台にいましたよね多分。あ、ちゃちゃちゃ、あそこで全然雲が晴れないからしばらく粘ってたんですよ。でも全然雲が晴れないし、で雨の匂いもなんとなくし始めたんですよ。でまずいなこれと思って、もう途中で切り上げて、で今移動中です。移動中なんですけど、もうね、小川アルプスラインは終わってます。次にアルプス展望道路28キロ44分っていうのを走ろうかなとも思ったんですけど、あれ、ちょっと待った、喋ってるうちにいろんなことが起きる。えなんかわかんないけどいいや。有料道路を走るっぽい。どこまで話したっけ。そのアルプス展望道路っていうところがホテルからどんどん離れていくルートなんですね。なので雨気配があるし、夕方以降山沿い雨が降るかもっていう予報もあったんで、アルプス展望道路をやめて、でのんのん日和の聖地に向かってます。ふい、二輪いくらなんだろう。ほんのこのトンネルだけっぽいですけど、ほい、うお。
白馬長野有料道路っていうとこでした。へえ、こんなとこあるんだ。二輪いくら。はい、脇に避けよう。うっしゃい、左長野方面。こんなところに有料道路があったとは。ほいっと、ただいまの気温23度。国道19号。おお、これ何川。おお、いいね。案外ツーリングルートだったか、この道。高級カーブって書いてあったよ、下に。あ超かな。なんでこの夕方ぐらいになるとバイクがいなくなるんだろうね、不思議。ほいほい。お、ダムだぞ、左側。小田切ダム。今はこの山沿いから離れることを考えましょう。はい。これで山から降りましたね。長野市は雨の予報はないんですよ、今日。みんな右行く。風がある程度あるもんね。雨が来ても不思議じゃないわ。ただいまの気温24度。この上のやつ北陸新幹線の線路じゃない？速道。あ、これか、長野市街で、これを右と。ガビーン。あ、いけねえわ。めっちゃ混んでる系。よし、混んでます。この道はあれだね、チェーン店とかが集まりすぎて、入ったり出たりするたんびにここが止まる道路だね。お、この先ホテルだわ。今はアニメの聖地に向かってるんですが、ホテルの前をどうやら通るみたいです。あ、そこにあるのっぽな建物が今日の宿ですね。そう、この左側がね、運転免許センターらしい。地図を見ていて気がつきました。おっと、6時です。18時。あとでここ来ます。何にも車いなかったね。昨日の宿も2組だけだったし。で、これを左。
その辺りの山の上。お、これ千曲川だって。千曲川。これが新潟県に入ると信濃川になる。これお左須坂方面。ん？須坂って今日通らなかったか？はい。さあ、もうかなり近いですよ。これを右、お、高速。これを右、ほっと。この高速は何道になるんだろう。止まれがない系だね、ここ。お？これなんて読むんだっけ。右。西女山。おお、高速。薬師山。お、こっちか。お。展望台があるはず。こんにちは。お、これだ。見てみよう。作品内だと初日の出に来た展望台ですね。ん？いまいち一致しねえんだな。うん、雰囲気だけだな。よっしゃよっしゃ。お、この木が少し脆くなってる。鉄骨の展望台なんだけど、その上に木が敷いてある。あ、鳥来た。うん、一致しないんだね。なんとなくその案内看板とかもあるんだけど、こんな感じ。うん、だいぶ色々違うね。でもここを参考にしたんだろうなってのはわかる。そう、ここがね、川中島合戦場。それがここなんだってさ。武田信玄と上杉謙信が戦った場所だっけな。そうですね。ちょっとこれ図が分かりづらいな。あ、これ上から見た感じなのか。山は横から見た感じだけど、うん、この平野がここってことだね。なんかこの図だと武田信玄と上杉謙信が空中戦を繰り広げたみたいな、なんかね、そんな感じに見えてしまう。歴史が好きな方、来てみてはいかがでしょうか。
長野市。よし、ホテル行きましょう。のんのん日和っていうアニメを見たことない方、アニメを普段見ない方もぜひ見てみてください。ボケーっとひたすらずっと見てられますよ。よっしゃっと、ほっ、ガードレール蹴って。ん？あんな車さっきいたっけ？あ、人がいらっしゃった。よし、行きましょう。聖地巡礼者だったかな。じゃあさっき通過したホテルに戻りましょう。うん、すんごい坂。よいしょ、もうナビがちょっとバグるぐらい折り重なってる道が。ほい、よいしょ。でこれを左、ほい。あ、ほんでね、これちょっと左、謙信倉掛の松っていうのがあるんだってさ。大丈夫かなって言ってこれ、あ、建物がある。お、トンネルだ。うわ、ウインカーつけっぱなしだった。あれ、バイクが立てらんない。ここで U ターン。ほっ、この坂を利用して、ほっ、倉掛の松の特に なさそうだけど何も。あの、こういうのが好きな方ぜひ来てください。あと Google で調べて写真見たらいいと思います。これを左っと、ほい。で、これも左、ほい。じゃあホテル行こう。ホテルまで9分です。